これから肩こりについて皆さんにご説明します。肩こりというのは筋肉が張っているような感じがあると思いますが、一般的にはその筋肉を強く揉んで、強くしてですね、楽になるという感覚があると思います。しかしなかなか筋肉を強く揉んでも、かえってですね、次の日に揉み返しが来てしまったり、そういった悩んでいる方が多いんですが、私たちの調整は筋肉を全く揉まないで肩こりを改善する。揉まないことでかえってその効果がですね、長持ちしたり根本的に改善することが多いので、その、理論をですね、皆さんにシェアします。どういうことかというと、検査をですね、行っていきますが、首の方の顎をこう引いた時に前に行かない、このようにですね、顎がつかない方、そのような方は頚椎症といってですね、首の方向のトラブルで肩こりが起きている方が多いです。こういった方はですね、だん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 こう顎が引いて、ここに指がこう挟めるか、そして今度はですね、そこから髪が挟めるぐらいになってくると、頚椎の神経の圧迫が取れて肩こりも良くなるパターンが多いです。つまりこの首のですね、骨を押さえ動かして操作するという、私のところで個人指導で行っている技術を習得していただくと、強く揉まないで短期間で効果が出る。そしてなおかつ首の方がですね、こう回らない理由というのは、筋肉が張ってるっていうのもあるんですけど、その前のですね、中のこの骨が、関節がずれなくなっていることが原因で筋肉もですね、張ってる感じがあるんですけど、実際には骨を全く筋肉を揉んだりしなくても、骨を調整するだけでこの動きがこう良くなります。そしてこの例えば首の方の側屈がですね、この辺で関節が引っかかってた場合にですね、関節を調整してエンドフィールド限界まで行くようになった時にですね、初めてここでストレッチが効くようになるので、関節を先にやって、その後ですね、筋肉の方のリハビリ PNF のストレッチを行うことで、関節と筋肉と両方の要素を改善することができます。筋肉を問題するのではなく、関節の神経の圧迫から来ているというのが今お分かりいただけたかと思います。今お話したように、肩こりはですね、頚椎、首の方の神経の1番から8番の圧迫から起こっています。そのため関節の調整をくまなく前後横ひねりという動きをつけて、そしてそこからですね、筋肉のモビリゼーション、ストレッチで動きをつけてあげると根本的に改善していきますので、強く揉んだりとかですね、整体でこういそういった強押しのところが増えている中で、関節の調整をしっかりできれば、皆さんのところにもリピート率が高くなりますから、ぜひこの技術を習得して、個人指導でですね、私の方でやっていますので、習得できるようにしてください。以上になります。